私のお姉ちゃん、にゃねにゃねか、どうしたにゃねそこで倒れてるのがそうじゃない。え、もうビビらせるなよ、みゃねみゃねは友達がいないんだ。みゃねほら、みゃねが鼻を撫でるから、みゃねは私を撫でればいい。なんだみゃね、一緒にお昼寝するか。こうなったらもう一度うちに来てもらって、今度こそ仲良く。みゃねが美味しいお菓子あげるから、今度の休みうちにおいで、だって。みゃねありがとう。みゃね顔すげえ真っ赤だけど大丈夫か。みゃねが、そうだ、みゃねの作った服もらったら。みゃね服作るの得意だから、そういうのわかるし、みゃねの作る服コスプレだからな。みゃね私は全部みゃねの手作りだぞ。みゃね大丈夫か。みゃさん、みゃね一緒に寝よう。みゃねは知ってるけど、花も寝相悪いんだな。みゃねただいま。あのな、あのな、すごいだぞみゃね。みゃねが作った服を花が着る代わりにお菓子をあげてるんだぞ。そういや、私もみゃねが着てるの見たことない。みゃね今日はどれだ。みゃねかわいいな。やっぱり最強はみゃねだな。みゃね起きたのか。みゃねも一緒に鬼ごっこやろう。みゃね花隠れるんだ。みゃねと花はどこに隠れてるんだろう。みゃね一緒に入るぞ。みゃねごめんな、またお母さんに怒られて。大好きなみゃねがいつも着てるやつだ。みゃねテーマはみゃねで決まりだな。みゃねのすごいすごろくにしたい。みゃねさんっていつもひなたちゃんが話してるお姉さんだよね。そうだぞ、みゃねはすごいんだぞ。みゃねをテーマにしてすごろくを作った。それをみゃねがやる。でもこれみゃねのために作ったから。やっぱダメそう。次行こう。これをみゃねにやってもらうんだな。そうだな、みゃねがこういうのできるようになったらいいな。みゃね昨日さ、みゃねが一緒に寝てくれなかったんだ。おう、みゃねが一番好き。わかんないけどみゃねが一番好き。わかんないけどずっとみゃねが一番好き。みゃねみゃねみゃね、私の私もなんか着るか。なあ、みゃねえ、私も。なんだみゃねえ。みゃねえの。あはー。みゃねえの社会不適合じゃ。みゃねえが花とノアにばっかり構って私に構ってくれない。みゃねえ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 のアホー。みゃねえ。みゃねえと寝るの久しぶり。みゃねえ一緒に寝よ。みゃねえ一緒に寝よ。ミャーネがプールとか行けないからな。夏休みのプールはいつもこれだ。すまんミャーネ花。そうだ、ついでだしミャーネも水着にしたらどうだ。ミャーネに見つかったら怒られるかもな。だから内緒だ。ニシシシ。うわー、ミャーネ。ミャーネさすがミャーネ。なあミャーネ、花ちゃん、それ何作ってるの。ほら、みのみゃね。そういえば顔だけだとみゃね嫌がってたな。みゃねできたぞ。みゃね祭りだ、行こうぜ。みゃね、うまい。みゃね、花ばっか撮ってるな。みゃね、みゃねと私が警察といろいろちゃんとやったから大丈夫だ。みゃねに会ってくか。おう、みゃね。みゃねが作るの手伝ったことはあるけど、一人で作ったことはないな。みゃねに言えばクッキーとか作ってくれるぞ。おお、そうだな。それじゃあみゃねのお土産にするか。みゃねただいま。それより起きたんならみゃねも一緒に遊ぼう。みゃね本当に大学生だったのか。みゃねどこ行くんだ。みゃねを探すぞ。みゃねを探してるんだ。みゃねみゃねみゃねのチーズケーキの方が美味しいぞ。作ってくれるぞ。な、みゃね。みゃね、危ない。気をつけろ。
いつ後ろからミャーネのこと襲おうとしてたぞ。ミャーネに近づくな。ミャーネに友達はいないぞ。ミャーネ、このバット何？ミャーネの方がすごいに決まってるだろ。ミャーネは服だけじゃなくてお菓子も作れるんだぞ。さあミャーネ。まあいいだろう。ミャーネすごく似合ってるぞ。ミャーネおはよう。ミャーネごめんミャーネ。ミャーネおでこ冷たいぞ。病気か。ミャーネ遊ぼう。ミャーネいないなら家にいても仕方ないから学校行くことにする。ミャーネだって今日はミャーネ独り占めできるんだぞ。何言ってんだ。ミャーネ独り占めできるのに寝てる場合じゃねえ。ミャーネミャーネ遊ぼう。ミャーネお腹すいた。ミャーネミャーネ映っちゃってるかも。ミャーネごめんミャーネ。ミャーネの誕生日忘れ。ミャーネの誕生日が私が忘れたらミャーネ誰にも祝ってもらえないのに。そんなの無理だ。ミャーネの欲しいもの何でもあげるぞ。ミャーネ捕まるのか。はいミャーネ。ミャーネのこと一番好きなのは私だからな。今はミャーネ強化期間なんだ。ミャーネが何言ってるかわかんない。ミャーネ待って。それ以外なら何でもするから。ミャーネー。ミャーネとお風呂に入ったり一緒に寝ちゃダメだってな。あミャーネちゃんと聞いてるか。ミャーネミャーネひなたちゃん。ミャーネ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 本物のミャーネだ。ミャーネの代わりできたのはミャーネと同じくらい好きなノアだからだぞ。ミャーネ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 大人になったらミャーネは私が面倒見るから。ミャーネ一緒に行くぞ。ミャーネひなた。ミャーネから離れて。ミャーネは人見知りだから話しかけないで。いいのかミャーネ。ミャーネが一緒ならどこでもいい。頑張れミャーネもうちょっとだ。おいしいおいしいぞミャーネ。ミャーネも一口。ミャーネ次はどこ行く。ミャーネちょっと行ってくる。ミャーネ二人ともどっか行っちゃう。ミャーネミャーネ妹って超可愛いな。平気だぞミャーネ。ミャーネ大好き。ミャーネが見たいって言ってた。ミャーネ大丈夫か。中学生になったらミャーネとお揃いの格好をするんだ。私はミャーネが入ってたとこ入る。ミャーネは何入ってた。ミャーネミャーネのご飯だ。ミャーネのご飯は世界一だぞ。一度食べたらもうミャーネのご飯のことしか考えられなくなる。丈夫。ミャーネ頑張った。じゃあね、ほか。ミャーネは嫁にやらんぞ。そういう時は家事も全部ミャーネがやってる。できるけどミャーネの方がうまいぞ。ミャーネ私も髪やって。ミャーネはどんなのが好き。ミャーネありがとう。私はミャーネが好きなら坊主でもいいぞ。さすがミャーネ。私は大丈夫だよな。ミャーネミャーネただいま。松本とミャーネみたいな関係だな。勝ったやつがミャーネとお出かけできる。私がミャーネと出かけたかった。ミャーネおかえり。ミャーネがよく花のことを天使って言ってるからな。ミャーネに任せろ。だってミャーネはすごいってみんなに教えるチャンスだから。ミャーネ一人だと大変だと思ってミャーネの手伝いでたまにやるからな。ミャーネミャーネはどんな役やったんだ。ミャーネミャーネも一緒に遊ぼう。ミャーネ見て見て。あれミャーネと花は。ミャーネと花遅いな。ミャーネだけじゃなくて私たちも仲良しだぞ。ミャーネそうだ先生がミャーネ連れてこいって言ってた。行くぞミャーネ。さすがミャーネ。ミャーネ一緒に入るぞ。ミャーネ一緒にお風呂入ろう。一緒に寝よう。次回ちょっとお話よろしいですか。ミャーネ一緒に見よう。次回ミャーネに友達はいないぞ。友達がいないなら私たちがなってあげましょう。そうだねゆりちゃん。次回
回ミャー姉が何言ってるかわかんない。